はい、それでは、三国志大戦後付け実況やっていこうと思います。こちらのデッキは、柿原デッキ、相手のデッキは、長領と素武力高めのメンバーを集めた長領バラデッキ。長領の計略は、まあ、今回、敵1部隊撃破時の上昇値と2部隊撃破時の上昇値が上がって、まあ大幅に計略効果が強くなったという感じですね。相手のデッキはかなり素武力が高めなので、こちらとしては伏兵を大事にしていきたいところ。伏兵で、相手の武力7の小射時を撃破。これでお互いの素武力がほぼトントンイーブンぐらいになった感じですね。でこちらはライドウとモータツが端っこに攻めに行ってるので、それで、長領を連れた形で、モータツで長領迎撃取れたので、これ序盤はかなり優位に進めれそう。相手の艦外を火器で、弓を当てて削って、四季三たまると同時にガクチンを発動して、塗りを進めていく。で、ライドが少し時間を稼いで、その間にラケンが右側端へ行って、コウジンを抑えて、宗神の一発が入る。でガクチンが、コウジンに向かいながらも塗りを進めていくので、もうちょっと白ゲージ、内乱分欲張れそうかなという感じ。ここコウジン撃破できたのでかなり美味しいですね。で、火器の艦外のマッチアップのところは、防作があるので、火器が下がってこれて、そもそもまあ槍兵と弓兵なので下がってこれるという保証もあって、内乱を取りたかったが、ここはさすが長領制圧2の相手の長領すごくいい個体なので、 やっぱり早いですね。どうしてもコモンアンコモンタンだと、副効果が2枚まで、2枚って2つまでしかつけれないので、そこの面でちょっとディスアードかなっていう感じでしょうか。でここ艦外を取りたかったのですが、ちょっとここは甘いプレイングになっちゃいましたね。止めに来た小射時をガクチンで削っている。ちょっとでもまあ相手の進軍を遅らせたいですね。で相手はここで長領月光の遊具、相手の計略の効果時間が長く、ここで火器を撃ってしまうと、後々火器が切れた後で長領の効果時間が続いてて辛いということになってしまいそうなので、ここはもうまだ火器を使わずこらえてから、長領を囲める状態ができたタイミングまで待って、火攻撃を。これによって高順に毛達が乱戦できているので、高順に対して突撃を入れれるので、相手の槍によるフォローができない状態が作れています。なので、高順長領まとめて撃破が取れますね。毛達は撤退してしまいましたが、相手の長領を取れたので、ここはまあこちらのターンということで、相手の残りは歩兵歩兵槍兵なので、ここの内乱はほぼ確定というところ。どれだけゲージを取ってどの部隊を返せるかがここの考えどころですね。こちら火器、ガクチン、ライドウの3部隊を返しに行く形で、少し前に撤退したモータツがもう少しで帰ってこれそうなので、次の守りに必要なメンバーは足りているというところですね。特にこの試合は相手のデッキが低知力を中心としたデッキなので、ライド、火器の2枚がかなりキーになってきそうですね。相手は再び月光の遊具、これを発動して速度を上げることによって内乱を止めるという意味も兼ねておりますね。で速度上昇が あって内乱が止まっていく。ただ こちらとしては、まずしっかり部隊を止めて、火器で部隊を止めて守っていきたいところでしたが、勇猛持ち相手に一騎打ちを起こしてしまう。ここライド落ちるとかなり厳しくなっちゃいますね。
なんとか互角で流すことはできましたが、ここちょっと相手がしっかり壁を丁寧に張るだけの時間ができてしまいましたね。一騎打ちによって間ができてしまったので、ライドウが突撃に初もらったタイミングで、右3部隊に下降機をで、相手は長領の黄金の群れ。ここは長領が下降機が切れる頃に、下降機が切れてしまうとかなり厳しくなってしまうので、玄関の方再起整兵でライドウを守りつつも、長領、ごめん、どっちも長領じゃねえかよ、わかんにくいな、ゴリラ、もうこっちはゴリラと言います今後、ゴリラの方が、黄金の群れを発動。これはもう工場術がついているので止めれないと判断して、ガクチンの突撃を優先して、ガクチンが突撃しに行く。ここ光順に突撃入れれるとかなり美味しいので、光順に突撃入りましたね。これによって火器がフリーになって、で、ゴリラを撃破。右側が空いているので、そこから相手の撤退している部隊が復活するまでの間、火器とライドで工場を狙っていく。相手の古社寺の工場術もあり工場が入ってしまいますが、まだリードが取っていて右側がリードを取れるので、ここは古社寺を即撃破せずにというところで相手は再起の方で、ここは火器とライドは返していって、相手の部隊が整う前に古社寺を撃破していきたいですね。そうすることによって相手は4部隊での攻めを強要さ、4部隊で攻めること しかできなくなってしまうので、残りの時間的にもこのリード1部隊かけていればだいぶ守りやすさは変わってくるかなというところで、ここちょっと火器が全部隊を狙いに行く前に落とされる乱戦だで落とされそうな兵力になってしまっていたので、一回火器が帰って、ここですね、ここちょっと火器をどう出すかがポイントになってきそうが、一回ゴリラの工場は、ゴリラにはっつかせずに、まず確実に真ん中から出して全部隊をしっかり範囲に入れていく。これによって、ガクチン、カキの2部隊がしっかり帰っていって、ガクチンは計略効果で兵力回復速度が上がっているので、次の守りにはすぐ参加できて、ただ相手のゴリラも工場術を持っているので、ここは工場が入っていく。でここはもう一発でも多く取り、一発でも多くというところで、送信を発動して敵上に向かわせていって、ラケンが工場一発、あとは送信とガクチンで張り付いて、まあ、削れるところまで削ってという感じでしょうか。ここまで見ていただいてありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。お疲れ様です。狙いを定めろ。
獲物は…なんだこの匂いは。無理はせんな。後天立つべし。最強の将兵のみ。人が世にある限り撃て。この地より速やかに去れ。行き進め、なんだこの匂いは。撃て。行き進め。まだ届かんか。危ういか。最強の将兵のみ。
えていけ。撃て、撃ち進め。お前は必ず。最強の武人に従うは最強の将兵のみ。撃て、この地より速やかに去れ。まだ届かんか。獲物はどこだ。なんだこの匂いは。